画面のボタンをタッチして駐車券を発見してください。定期券をご利用の方は、定期券の QR を画面左下の QR カメラにかざしてください。画面のボタンをタッチして駐車券を発見してください。定期券をご利用の方は、定期券の QR を画面左下の QR カメラにかざしてください。駐車券を読み取り図にかざしてください。画面のサービスをお持ちの方は読み取り図にかざしてください。お持ちでない方は支払いへ進むをタッチしてください。ご希望のお支払い方法をタッチしてください。タイムズクラブカードをお持ちの方は、ご精算の前にタイムズポイントをタッチしてカードを入れてください。カードを音が鳴るまで挿入してください。お支払い手続き中です。カードを抜かないでください。カードを取り出してください。カードを取り出してください。領収書をお取りください。画面の生産スタートをタッチしてください。ゲートが開きます。ご出場ください。